奈良市は建設中の新しい火葬場新三苑の用地取得をめぐる裁判で、市が中川市長らに損害賠償を求めるように命じた判決が確定したことを受け、市としては市長への損害賠償請求権を放棄するとした議案を市議会に提出しました。この裁判は新三苑の建設をめぐり、市が用地を実際の評価額の3倍以上の価格で不当に地権者から購入したとして、市民グループが損害賠償を求める住民訴訟を起こしたもので、市長と地権者に対し1億1600万円余りを請求するよう市に命じた大阪高裁の判決が今月7日付で確定しています。しかし奈良市では老朽化した火葬場問題を解決するためには、地元住民や地権者の同意が得られたこの用地の購入しかなかったと主張。用地取得で利益を得ていない市長に負担を強いるのは妥当ではないとして、市長を損害賠償請求の対象から外し、地権者のみに請求するとした議案を28日開会した臨時議会に提出しました。議案は特別委員会に付託され審議されることに決まり、採決は来月9日の本会議で行われる予定です。市と議会が一緒になって汗をかいてここまで進んできたという思いもございます。これから審議に臨む身でありますので、全ての経緯事実を皆さん方にしっかりとお伝えをして、より良い答えを選び取っていただきたいというふうに願っております。ただこの問題をめぐっては市民の間でも賛否両方の意見があり、市議会の判断が注目されます。